皆さんこんにちは、コットンラフィアイーコルシェットチャンネルです。今回はですね、前回ご紹介したツーウェイコクーンカーディガンのサイズの調整の仕方をご紹介したいと思います。このツーウェイコクーンカーディガンですが、最初に編む長方形の作り目を何目にするのかというのがサイズ調整の大きなポイントとなります。長方形の幅と高さはだいたい2対1のバランスで編むと程よいコクーンシルエットが仕上がります。つまりは作り目のこの幅の長さを何センチで編むのかというのを決めてしまえば、必然的に高さも決まってくるということです。こちらの着画は身長150センチの S サイズモデルなのでキューブ袖になっていますが、 M サイズの身長の方だと8分袖で着ていただけます。ですので L サイズの方やもっと小さいキッズサイズを作りたい方など、幅の目数からまず計測していきましょう。まず着る方に両手を広げていただきます。両手を広げた際の8分袖、9分袖などお好みの幅を測りましょう。ちょうどその測った長さがこの袖口から袖口の長さとなります。編み図通りのゲージですと10センチ幅が14目です。10センチ14目、すなわち1センチが 1.4 目となります。作りたい長さ ×1.4 目イコール作り目の目数となればいいんですが、実際は作り目よりも編み地はどんどん広がっていきますので、6目少ない目数で作り目を用意しましょう。すなわち作りたい長さ ×1.4 目引く6目が作り目の目数となります。作例の幅114センチを例にしますと、114センチ ×1.4 目引く6目をした153目が作り目となります。皆さんもこのようにまずは作りたい長さを決めて、その後このように作り目の目数を割り出していきましょう。あとはまっすぐ編むだけで長方形が編めますので、幅対高さが2対1になるような高さまでそのまま編み進めてください。長方形が編めたら袖を作り、裾を編み、前身頃を編めば完成となります。詳しくは前回のツーウェイコクーンカーディガンの編み方の動画をご覧になってください。ツーウェイコクーンカーディガン、皆様もお好きなサイズでぜひ編んでみてください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。コットンラフィアイークロシェットチャンネルでした。